何をするんでしょうね。するんだろうね。進行力もだろうし、それが複数箇所に出る可能性が高いんじゃないかっていうことを見ていかなきゃならないんですね。最悪のその正常の終わりだから。首都圏直下地震と言われるものを阪神・淡路と東日本大震災で比べてみましたということですね。想定のもの。それの施設と比較で東